パラメータ表示された関数の微分法。 x イコール xt、 y イコール yt とパラメータ表示された2つの関数 xy について t を消去することで y イコール hx と書くことができるとします。この時 hx の同関数 dydx は x の t による同関数 dxdt と y の t による同関数 dydt とで、 dydt を分子に持ち dxdt を分母に持つ関数 x't 分の y't と h'x を t で表すことができます。